谷の西アワー。はい、皆さんこんばんは。こんばんは。アイ西アワーでございます。はい。では今日も一日お疲れ様でした。すみません、歌ってる時にこうやってパッてやったんですけど、ミルクちゃんの毛がね、ブワーっていうので前飛んでたんで、こうやってそうやりましたっていうことで。はい、今日のお話なんですけれども、このアイ西アワーは割と我々と年代の近い方が多くご覧になってるなっていうことなんで、もしかしたら似た状況の方もいらっしゃるんではないかということで、今日のテーマはズバリ介護のお話をしたいと思います。はい。でも私も西もね、こんな年齢ですから当然親も結構高齢なんですよね。はい。で、私のちなみに親はというか母なんですけれども、今75歳でして、はい、一人暮らしをしております。はい。で、介護と言っても、多分うちの母の状況は、まだまだごく初期の段階かなと。そうですね。っていう状況でして、具体的にどういう感じかっていうと、ちょっとね特殊なアルツハイマーをちょっと患っておりまして、で通常の物忘れプラス、ちょっとね言葉が喋りにくい、出てこないっていうことと、あとは相手の言ってることとか紙に書かれてあることとかの理解がなかなかしづらいっていう今状態なんですよ。だから一番困るシーンとしては、人とのコミュニケーションがなかなか難しくなってきたっていう状態なんですよね。で、私、その状態に気づいて、母の介護というかお世話というかサポートをし始めたのが去年のちょうど今ぐらいの時期で、1年ほど経ちまして。そんなになるんだよね。そうなんです。でいろんなことがね、あって、自分なりに感じてることを話そうというふうに思うんですけれども、やっぱ介護って、うちの母は全然まだ初期の段階で、で割と自分のことある程度まだできる状態ですので、手出そうと思ったらなんぼでもできるし、やめとこうと思ったら、ある程度線を引くこともできる。でこの線引きがめっちゃ難しいなっていうふうに感じるんですよ。やっぱり身内だから、心配であれやこれややってあげたいなっていう気持ちになったりもするんだけど、それってかえって本人のためにならない。そうね。もう 100% 子供にっていうか、世話してくれる人に頼ってしまう状況だと、どんどん進行してしまうみたいな面もあるんじゃないかな。そうね。だから自立して自分でやれることはね、やるっていうことの方が。進行を遅らせるっていうことにはね、いいんじゃないかなとは私素人ながらは思いますよね。そうですよね。そうなんです。けれどもやっぱりそうは言っても、私が動いた方が早く肩がつくことってたくさんあるんですよ。それはあるでしょうね。あるんです。例えば私だったらもう5分で解決することを1時間2時間ずっと悩んだりするし、そうしたらやっぱ物事進まないし、母もどんどん不安になってきてどうしようってなるし、だったらもう私が5分で解決したらお互いにすっきりなんですよ。で過去にはやってあげてたこともありました。けれども結局それって私が振り回されちゃうんですよね。母から例えば電話かかってきて「いや今ちょっとこんなことで困ってんのよ愛ちゃん助けて」って言われて、その場でどうにかしてあげるみたいなことなんですけど、結局それしちゃうとその時はよくてもなんか後々すごい疲れが出たりとか、なんでこんなことしちゃったんだろうとか、なんでこんなことをしたんだろうとかね、母がねっていうふうに考えが及んでくると、だんだんイライラしたりとかなっちゃうんですよね。だから現時点で私が感じてることとしては、もうできる限り振り回されない。そうね。今の段階ではその方がいいかもしれないですね。よっぽど例えば倒れたとかね、もうほんまに体調がめっちゃ悪いとか、そう言われたらもちろん駆けつけないといけないですけど、そういうシーンってこの1年間でもう本当に数えるほどしかなくって、でそれ以外の時は大抵別に後回しにしてもとか、本人で何とかさせるようにしても解決できることだったんで、一応現状私は週に1回
を一応目標にして、そうですよね、母に会うようにしてるんですよ。実家にね行ってるよね。そうなんです、まあ私が帰ることの方が多いですけれども、ちなみにうちと実家との距離は、高速飛ばして30分です。そうですね、そうですね。だからまあ移動時間1時間ね、かかるんですけれども、朝早くに行って、まあ夕方ぐらいに帰ってくるみたいな感じで、できればミルクちゃんも連れて、でうちの実家にね、帰って母の様子見たり、するんですよ。で、まあ、どうしても私が行けない時は、うちの母体は元気なんで、こちらまで来てもらう。そうですよね。母がね。そう電車でね。電車でね。1時間半もかかるのかな。1時間半かかる。車で高速飛ばせば30分で着くんですけれども、ちょっと不便なね。ルートになるんでね。なんか大回りになっちゃうのかな。そうなんです。ルート的にはこの辺たくさん鉄道走ってるんで、もっと早く来れるルートあるんですよ。ただその1時間半かかる現状母に使ってもらってるルートっていうのは乗り換え1回で済むっていうことと、あと座れるっていうこの2つのメリットがあるんで、まあ一番シンプルで負担のないようにと思った時にその線使って来てもらうように。そうね。でもう駅に着かれたらもうお迎えに上がるっていう形でね。私が車で迎えに行ってね、っていうようなこともしたりしながら、まあこまめにって言って、まあ週に1回はね、最低でも母の顔を見るようにまあしてるんですよ。まあこれが十分か不十分かはちょっとよくわからないんですけれども、自分の中でこう線引きできるのがこのラインかなと思ってやってるんですよ。そうね。であれですよね、お母様はお友達も多いしね。でいろんな方とやっぱりコミュニケーションを常にされてるので、まあ毎日愛ちゃんがまあ実家に帰ったりで来ていただいたりっていう必要はまあないかなと思うんですよね。西が言ってくれたように、今うちの母にとって非常に救いなのは、その友達が多いっていうことと、体がまだ動くっていうか健康だっていうことなんですよ。本当に物忘れとコミュニケーションのところに今問題が出てるっていうだけのことなんで、普通人とコミュニケーションができない、言葉が通じない、相手の言ってることもわからないっていうなると、その外に出て人と交流することそのものをもう避けてしまう、高齢者の方も多い中で、うちの母は割とそこは外交的で、よく外に出るし、で母のお友達も、母がそんな状態ってことを分かってて、全然普段通り付き合ってくれるので、まあそれはほんまに母のこれまで積んできた徳やなと思ってね、っていうふうにまあ感じてるんですけれど、まあだからそうやってお友達に任せたらいい面もあったりするし、っていうことでまあなんとか週1回にしてるんですけれどもね、やっぱり私もこの家のことがまあ一応あるし主婦だから、でやっぱこのアイ&ニッシーの活動っていうのもやっぱりできる限り止めたくないっていうか、特にこの YouTube の更新っていうのはやっぱりずっと続けていきたいっていうのがあるから、だから母のことにガーッとなってしまうとどうしてもねそこが犠牲になってしまうんですよ。でもそれは絶対したくないっていうのがあって、でもそこの葛藤もすごく大きくって、なんかそれってすごく自分勝手じゃないとかね、っていうふうに思ったりしたこともあったんだけれども、やっぱりね自分のやりたいこととか本来すべきことを脇置いてその介護をやっちゃうと。不満がやっぱ溜まってきちゃうから、そうでその不満がどこ行くかっていったら母に向いてしまう時がどうしても過去あったんですよ。どうしても感情的にね、感情的になっちゃう。なんでこんなこともできないのとか、なんでそんなことすんのとかね、母にやっぱ怒鳴ったりとか怒ったりすることもやっぱ結構あったんで、だからこれをなくすにはどうしたらいいかって言ったら、やっぱり私自身が不満を持たないようにうまくそのコントロールしていくこと。そうね、今の状況ではそれが許されるっていうか、それがね適当かもしれないですね。そうなんですよ。適当っていうか妥当っていうのかな。そうだからやっぱり不安なこともあるし、心配しだしたら尽きないし、だから私もね時々やっぱすごく行き詰まると、どうしてもふっと頭に湧くのが、ほんならもう近くに住んだらええん違うかとか、同居したらいいんじゃないかとかっていうふうに思うんだけれども、でも極力今はそのカード切りたくないな。そうなんだね。適度な距離感を持ちつつ、時々やっぱ顔見てやるぐらいがいいんか、もうこのねさじ加減がやっぱ母の状態もやっぱり日によってこうバイオリズムで変わるから、私もすごくこう悩むところではあるんですけどね。やっぱり、その子供なんだから、
親見んの当然みたいな、その考え方でやりたくないなーってわかります？何ですか？なんか義務としてでしょ？そう親見んのが当然みたいなね、今まで育ててもうたんやから当然っていうような考え方でやってしまうとまず自分が苦しいんですよ。まあだからそのね聞いてある方にとってはなんて冷たい娘なのと思われるかもしれないですけれども、ここはもうね、要はちょっと息が詰まってきてどうしてもその矛先をですね、お母さんに向けてしまうっていうのが自分としては辛いと。辛いだから子供としてやるべきともその矛先が母に向く、自分に向く、そして兄弟に向くんですよ。私には向いてないのかな向いてると思うけどな。いや本当にだから子供としてやるの当然でしょって思ったら、例えばうちの兄弟を例に出すとよくわかるんだけれども、私一人こんな頑張ってんのに、あんたたち何やってんのよって兄弟に対して思っちゃうわけですよ。けど別にうちの兄弟も全部お姉ちゃんに任そうと思ってるんじゃなくって、多分私が何もかもやっとうから何を手伝ったらいいのか分からへんっていう多分状況なんやろうなと。まあでもご兄弟の方はすごくね協力的だよね。そうなんですよ。だから私ももうあなたたち自分たちでもっと自発的に動きなさいっていうふうに思うんじゃなく、でも逆に私が例えばほんまに限界でしんどくなる時あるんですよ。リアルに体壊したりとか、介護疲れと一言ね一言でね表せますけれどもね。でそういうこともあるし、普通に予定入っとって例えば母の病院の人バッティングしちゃって行かれないとか、そういうこともあるんで、そういう時に兄弟に言うと、うちは2人とも兄弟2人いるんですけどね、妹と弟が気持ちよく動いてくれるんですよ、頼めば。だからこれが多分我々兄弟にとっても一番いい形だなみたいな、私が司令塔になって長女なんです見るからにでしょ。なかなかねパシッと締めますよ。そう締めるんでね。閉めるで思い出したんですけど、この間ね妹に代わりに通院に行ってもらったんですよ。母の病院の付き添い、私が体壊して行けなかった時にお願いしたらいいよっつって言ってくれたんですよ。ほんならそのうちの母の診察が終わって、で病院さんからね、主治医から聞いた話はちゃんとメールでくれたんですけれども、病院さんからまたそれとは別にいろんな資料とか、次の予約表とかいろんな書類もらってきたんですよ。その書類全部 PDF で送ってきてくれたんです。PDF でね、メールとともにね。会社かいって思ったんですけど、さすが会社勤めのね。きっちりしてるんです。そうなんですよ。で弟もね別の時に別の病院への付き添いをね代わりに行ってくれたけれども、ちゃんと終わった後にこんな状態やったよっていうことをちゃんと報告してくれたんで、本当にねそういう意味ではうまく兄弟間で回ってる。そうね、回ってるよね。お願いねって言ったらやってくれるし、でちゃんとこんな状態でしたっていう報告を必ず私にくれるので、でそれで私が全体把握してね、だからお母さんもねすごく私は幸せだっていう言葉をね、もう漏らすことがあるっていうふうにね、愛ちゃんから聞いて、それは一番いいねって言ってね、そうね、兄弟間でがっちりねお母さんを囲んでね、これからの生活をやっていくというね。今はねとにかくそれができてる。なんとかねなってるんで、今のこの状況もなんとかこれで今バランス取れてますけど、母の状態によってはねまたその時その時で考えないといけない問題ではあると思うんですけれども、このほんまに初期の段階でいろいろ自分も考えることがあって、で兄弟の協力も得られる状態になんとかできたしっていうことでいいスタートを切れてるんじゃないかなっていうふうに今はなんとか思いますけれども、しんどくなることも多々あるんでね。いやこの動画をご覧いただいてるね、チャンネル登録者の方ね、もっとね大変な介護されている方っていらっしゃると思いますね。愛ちゃんは介護初心者まだ初心者ですね。たった1年ね。これからどんどん上り坂を登っていくのかもしれないし、緩やかな上り坂かもしれないしね。そうですね。それはもう全くわからないんですけれどもね。ベストな選択をこれからもねしていこうかなと
思っておりますよね。もう本当理想の話をすると、もう皆さん思われることだと思うんですけれども、このまま例えばもう体力が落ちていくとか、もう記憶力がなくなっていくっていうのは、もうどんな薬をね使おうがリハビリしようが、食い止めることはできなくて、であればいかにその残りの親に残されたあとどれぐらいかわからないですけれども、時間をできる限りご機嫌にねそうね、過ごしてもらうかってもうそこに尽きるんですよ。そうそうという意味でいけば、やっぱ母にもう極力ストレス感じてもらいたくないし、っていうところですよね。でも今いい状態だと思いますよ、私は客観的には。そうですか。アイ&ニッシーアワーで、そのやっぱボケること自体って、悪いことっていうかね、きついことのように思えますけれども、私いい面もあるとこの1年で気がついて。ありますね。ありますよね。私も言っていい？どうぞどうぞ言って。いや、ビートたけしさんのお言葉なんですけれどもね、認知症というのはよくできてるって言うんですよ。これは語弊があってね、ちょっと言葉としては荒っぽいとは思うんですけどもね。いや、認知症はなんでいいのかっていうのは、要するに人間はどうしたって死に向かって生きていきますよね。でやっぱり体が悪くなってきたりすると、やっぱり死への恐怖っていうのがね、やっぱ強くその人の心に宿ることになるんですけれども、認知症になるとですね、その死の恐怖から解放される。これがやっぱりいいことなんじゃないかなってビートたけしは言ってて、なるほどね。それは一理あるなっていうふうにね、私は思ってて、だから認知症病気だからうわー大変だではなくって、認知症にかかったゆっくりと介護をしながら、ゆっくりとお見送りをしようというね。そうそう、みんなの覚悟もね、徐々に固まっていくしね。そんな感じですよね、本当にね。だから私自身もだし、兄弟のやっぱ気持ちとかもやっぱちょっとずつ変わってきてるんですよね。それはすごくね感じることだし、でその認知症が悪いことじゃないっていうことはうちの母に関して言えることなんですけど、うちの母ってしっかりしてる頃ね、現役の頃っていうんですかね、はね、もう本当によく働く人だったし、ですごくね、なんていうのか、めっちゃストイックな性格だったんですよ。だからもう自分にいろんななんていうのかな、制限を課して、でそれをねきちっとやってくるような人だったんですね。で例えば食べ物一つとっても、小麦粉食べないとか、そうですよね。牛乳飲まないとか。砂糖取らないとか、そういうことをしてた人なんですよ。やっぱりその健康をね配慮して、でそれが行き過ぎてもストイックすぎて、うち来てうちの冷蔵庫見たら牛乳あるし有害物質そう砂糖も小麦粉もあるわけですよ。こんなんやめとかって言って、もうすごい言われてた時期があって、でその頃ってやっぱ私も心の隅っこで、いやちょっと鬱陶しいなっていうかね、もううるさいなって思ってたりしたんですよ。もうそんなんええやんかみたいな、もう農薬の入ってるもん食べるなとか、そんなんどうやって見分けんねんとかねなんかそんな状態だったんですけど、そんな母がですよ、今ねもう何でも食べるんですよ。そうですか。美味しそうにね、しかもで私よりも食欲あるしね、だからもう全然砂糖の入ってるもんも食べるし、パンとかうどんとかね、パスタも食べるし、で牛乳もね普通に飲んどったしこないでもうだからその自分に課してたその重たいルールっていうんかな、もう全部忘れてしもたんですよね。ほんで結構自分の本能の赴くまま、欲望の赴くまま割と暮らしてるところがあって、でも基本的にうちの母すごく善人だなって感じるんですよ。その欲望の赴くまま、本能の赴くままって言っても可愛らしいわがままなんですよ。全然可愛い方ですね。ほんまに可愛い方ですね。いやそうだからそのみんなを困らせるようなわがまま一切言わないんですよ。可愛いっていうようなわがままですよ。本当になんかほんま少女に戻ってるような、そんな感じなんで、なんか本当にね、逆にその認知症というかアルツハイマーになっちゃって、うちの母はなんかね可愛さが増したっていうか、すごくね楽しそうっていうか。ね、いや本当にお母さんもそうですし、一般的にご年配の方でね、やっぱりね昭和一桁の生まれの方とかね、可愛らしい方が多い
ああ確かにね。可愛らしいしね、なんていうかな、人に迷惑かけちゃいけないとかね、そうね、なんかそういう気持ちがすごく強くて、ね、そう、西のお母さんもそんなタイプですよね。つつましやかと可愛さがね、あってね、やっぱ品があるのでね、やっぱり私たちは若いって言ったって、まあまあそこそこね言ってますけども中年ですけど、どっぷり中年ですけれどもね、やっぱりご高齢の方を拝見してたら、ああ人間ってこうじゃないとなってね、すごく勉強になることってたくさんあるかなっていう、思いますね。まあ今は私は今そのような状況でございますということでね、はい、皆さんはいかがでしょうかということでね、私なんかが言うのもなんですけれども、もし介護で悩まれてる方とかね、いたらあんまりこうなんていうか自分をね追い込みすぎないように、そうね、自分が一番なんで、自分が倒れちゃうと介護もできなくなっちゃいますから、もうとにかくね自分が一番でいいんじゃないかなというふうに私なんかは思うんでございますけれども、はい、というわけで皆さんどうお感じになりましたか、はい、よかったらコメント欄にお書きくださいませ。よろしくお願いします。はい、というわけでまた次回も見てくださいね。愛でした。西でした。アイアンド西でした。はい、おやすみなさい。